してあげる。まあプラスチックも直せないわけじゃないのかなとは思いますね。ただまあ金継ぎからはちょっと離れちゃうような気もするので、金継ぎのデザインといいますかね、金継ぎ風に仕上げてあげるのもそれは問題ないんじゃないかなと思います。最初にこう置いていただいて、その後こう伸ばせますからね。つきましたね。いらっしゃいませ。